お疲れちゃんです、ラットです。というわけで今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですねこちら迫撃ディガーデッキやっていきたいと思います。というわけで今ね迫撃めっちゃ強いです。いろんな迫撃デッキがあって、まあ、迫撃ロイホグだったり迫撃スケラとかね、あとは迫撃ディガーのムート入りだったり、まあ、いろんな方があるわけですけど、このねちょっと無課金にも使いやすいんじゃないかなっていうレアが1枚で、ウルトラレア1枚、スーパーレア1枚で、あと全部ノーマルなので、非常に組みやすいかなと思うので、ちょっと皆さんもね、ぜひ組んでみてください。これね、マジレベッチで強いですから、もうびっくりします。はい、やってみてください。いきます。というわけで、よろしく。スペルのね、ちょっとポイズン雪玉っていうのが、まあ珍しいかなってところなんですけど、まあポイズンなので、で、僕小物多いじゃないですか。マザネクとかだるいじゃんって思うんですけど、まあ、ポイズンで結局対処できるよねっていう。あとは、マスケットですね。この低めのマスケで、相手のね、なんだろう、最近入れるハンターとか、まあ、マザネクとかもボコボコにできるので、まあ、マスケが強いよねっていう話ですね。そして今回相手はラバディガーで、ホバリングスケドラ縦線とかだと思うんですよね。なので、まあ、こういうのはね、しっかりポイズンとか貼って、で、マスケ延命したいんでね。さあ延命します。あーマスケで、これくらいは多分ね何も出さなくても、うん、何も出さなくても大丈夫とか思ったんですけど、さあ槍だけ出していこう。槍だけ、いやないともね、一応ね、ふっふっふっちょっとだけ怖いっていうね。さあスケドラホバの、まあメガゴが安牌かな。ラバーディガーですね。まあラバーディガーめっちゃ悪いわけではないし、なんなら相性はね良さそうですね。今回相手が矢の飴あるんですけど、逆に矢の飴しかなくて、僕はね、マスケもコウモリもやりゴブもあるので、まあ、そういった意味では、まあ、このコウモリがね、無双するっていうのもありますし、よいしょ。さあ、しっかり守って、この残ったコウモリとかやりゴブにね、カウンター、これだけで相手きついですね。さあ、インドでしたね。メガゴじゃなくてインドなので、まあ、よりね、コウモリ、やりゴブが生きるかなと思います。まあ、スケドラだけね、スケドラだけボコボコにすれば、まあ、小物無双ですね。ふう。怖え、相手めっちゃ攻めてきますね。さあで低めマスケだからの、まあ、迫撃組むだけで相手これめっちゃきついと思うんですよ。折り受けしたくて、あこれいやでもスケドラかコウモリ行くだけで結構ラバ溶かせると思うんですよね。よいしょ。さあ行ってこれもう溶かしちゃいますね。あ待ってミスった、ポイズンとミスったけど、あ、まあ、結構来的な。さあ、ボーポイ貼っとこうかな。まあ、マスケでもよかったんだけどね、今の。だから正直、ボーポイでも安牌かなっていう。さあ、ポイズン、久しぶりに使うとね、めっちゃ強いんですよ、これ。えぐくないですか？ね、今ので、攻撃全部解けてますから、マスケで相手の盾を溶かして、あとは防衛ポイズンみたいな。でさ、コウモリで、チクチクしながら、裏ディガーで、まあ、困ったらボーポイですね。まあ、攻めポイでもいいんですけど、さあ、ここはナイトで、延命してあげましょうと思ったんですけど、まあ、延命しなくても良さげで勇気も打ちながらで低めやりゴブでね、うい、もう完璧っすね。なんかもうこのマスケやりゴブコウモリの組み合わせがマジで強いっすね。なんか絶対どっか生きてくるんですよ、まあ、相手がウッドザップ、ディガファイボとかウッドザップライトニングとか、まあ、サンスペだとね小物とマスク全部いかれるんですけど、基本的にどっかが残るのでそこにディガ組み合わせるのが強いですね。さあよろしく。でなんか困ったらもう防衛迫撃置いてずっとディガー削りみたいなのも可能ですね。まあ迫撃でプレッシャー与えながらが、まあ、一番理想ではある。4コスでね攻めれるし相手のユニットも引き出せられるんでね、迫撃って。さあゴボリ、いやゴボリ流行ってますね。まあ今みたいにラバか新鋭体ローフグかだと思いますが、これどうしようかな。あ、死に体力でしたね。あ、こういうの防衛迫撃でいいと思うんですね。で、まあ、ロイホグ、あとはホバー上がるので、まあ、ホバリングをコウモリでやるなり、まあ、ポイズンでやるなり、あの、ホバーをね、やりたいっすよね。さあ、ロイホグ来る。で、ヤナアメ型がね、今、いるんですよ、そう。ヤナアメ型がいるんで、ヤナアメ型はね、引きたくないっすね。もうこんな感じで、全部いかれちまう。いや、痛すぎる。さあ、痛すぎるが、相手が攻めてきたカウンターなので攻め吐くいきます。いや痛すぎたな、ダメージこんなに入ると思わんかったな。さあコウモリ延命してあげて、よいしょ。でディガーいけると、まあ、なおさらいいんですけど、
これターゲットがタワー行きますね。このあとタワー行くけど一発入るかどうかだな。いや痛すぎるっすね。最初の親衛隊が、親衛隊ちょっと溶かせなかったの痛いっすね。ナイトヤリゴブで片サイド、ナイトヤリゴブで片サイドからのみたいな感じか。さあ、まあディガーで削ってこう。槍もちょっと追加しちゃってね。さあ槍に山目使わした。今コウモリ最強ですね。マジコウモリ最強です。このコウモリ大事にいきたいね。で攻め役したいんだけどな、親衛隊の防衛としても使いたいっていうちょっとわがままもねありますよね。さあまあ行きましょうか。で行ってこれないと蓋からのコウモリ、あーコウモリが、 Y のコウモリが。さあマスケでね回収して雪も打ってあげてね。槍ゴブそこそこ強いですからね。槍ゴブそこそこ強いって言ったよ俺は。頼むぞ頼むぞ。まあ、矢咲いてるからちょっとコウモリ生かします。で攻め迫いこうか流れで。いやーこれ死にたい、いや間に合わない、いやーマジだろ。これ700耐えます、700耐えます。耐えて耐えて耐えて、いや耐えろ耐えろ。これ右はどうでもいいっすね、左っすね。で雪のノックバック、いや雪玉万能なんですよね。相手が枯渇デッキとかまあバルーンとかホグとかにもね結局雪で頑張れる。ゴブリンバレルね、ナイトが竹取ったりとか、相手のバレルもそのユニット竹取ってたら完封できないけど、雪玉プラスの槍ゴブとか雪玉プラスの小物で対応できるので、まあ、雪って便利なんですよね結局。さあ来た、よろしくねと。鼻毛、鼻毛か貴様、鼻毛だな。まあ、とりあえず、いや初手はねディガーか迫撃悩むんすよね。まあディガーにしときましょうか。初手ディガーで様子見ます。スケドララバ関係かな、ロイホグも一応ある、多分ラバ系かな。さあダークプリー、ダークプリースケドラーってなんだろうな。マザネク来たら嫌だな。いやマジでわかんないっすね。エリポンゴレかな、エリポンゴレのライドラスケドラランバーダークプリートルネザップっていうデッキがあるんですよ。なのでまあそれの可能性はありますよね。さあ雪もっと早く打ってけよかったな。それの可能性しかないかもね。多分これ、でもタルババじゃなかった気がするんだよな。いや、わかんねえけど、まあ、ゴレっぽいっすね、顔は。今んとこゴレっぽい顔はしてる。さあ、スケドラ。いや、ゴレっすよね、こんなちょっと雪打ちながらね。なんか雪玉って、こう相手のユリタスに何て言うんだろう、遅延効果というかスロー効果みたいなの与えるからめっちゃ強いですね。攻めも強いし防衛も強いんですよね、マジ雪って。さあゴレ、いやゴレでしたね。やはりこれも急いで溶かしたいですね。よいしょ。さあライディ来る。まあでもナイト意外と火力あるからね、思ったより守れますよね。さあいやライドラが強い、最近ライドラ最強なんでね。よいしょ。まあまあまあ耐えた方ではあるし、ここのライドラでキング起動したいけどディガーがめっちゃ頑張ってな。ちょっと待ってミスター、いてちょっと行こうか。でディガーであれ壊したいですね。さあプレッシャー与えて、いや流れはちょっと今ね悪くはないんじゃないですか。でここ迫撃いくと逆サイゴレでやられてちょっと怖いのでユニットからいきます。さあライドラ竹取ります。後ろ向いてもらって雪打ってゴリゴリにね、このナイトでプレッシャーかけていきます。このナイトが意外とダメージでかいですからね。
さるスケドラなんですね。で流れはもう一生僕ですね。でこれは攻め迫もやりつつのディガーですね。よいしょ。さあこれ迫撃入りますね。でこの間にゴレ溶かして低めマスケでね、雪ぐらい打ったらいいよか。いや雪のノックバック強え。この間にほぼ溶かせる。伝命してあげて、で攻め吐く。でマスケ残ってる。大体ゴレ出せない。さあライダー強えなあれ。じゃあのコームちょっと生かそうかな、両サイにね。まあ両サイ行く必要はあんまなかったけどな正直。あと800が遠いね。でもまあディガーあるから大丈夫な気もするけど。逆サイこれ来るかな。おい何そっち行くんだよ。マジかよ。さあディガーで攻めます。ダメージ稼ぎたいんでね。でここは大丈夫でしょ。雪ですね。雪玉が強い。でディガートレネ使った。でこれちょっと右側もおしゃれにプレッシャーかけちゃおうかなっていう。タルババ延命してあげる。さあちょっと嫌がらせのね。よいしょ。これランバー受けてほしい。よいしょ。あとちょっとタイブレイクでは大丈夫そうだが、ポイズン打っときましょうか。さあ相手はトルネだけのゴレなのでライトニングとかないですよね。オーケーオーケー。まあ耐え切ったのでさあ勝ちかなというわけで、まあ意外とナイトとかで溶かせるもんなので迫撃なくても、まあナイトマスケナイトやりごっこもいい、早めにね設置してあげてちゃっとゴレ溶かさないと光栄追加で終わるので、まあ今まであの迫撃が置いた瞬間に逆サイ来られたら急いで溶かしましょうね。急いでね。本当にこの時ね弱点少ないと思いますね。まあ枯渇系、あまあクエイク迫撃とかか、あホグか。まあクエイク系はねやっぱ施設はきついですけど、まあ本当それぐらい。あ来た。さあそんなこと言うてると枯渇ちゃんね。でも枯渇の相手のプリンセスとかフィキュアとか、あの意外とこの防衛迫撃で、いやこれ突っ込むな、どうせ壊せるもんなんですよね。そうだから壊せる倒せる、だからまあ防迫しとけばまあなんとかなるよね。エリババ、プリンセスエリババ、いや珍しい。これ南学園ザップとか来たらちょっと怖いよな。さあやり、これ低めで受けて低めの真ん中で受けると逆サイドのタワーも攻撃してくれるので、まあ防衛効率がいいよねっていう。さあユーノ、いやエリババユーノの枯渇、まあ陸枯渇みたいな感じっすね。ちょっとめんどくさいな。いや陸がないですからね僕は。さあ低めでね。いや LSP な、 LSP もいい味出してんだよな。新鋭対新鋭対まさかの。さあ相手のちょっと周り他が分かんないけど、エリババもいたっすねこれなんかやばいっすね。でゴースト見て、じゃ陸がねあのマジで相手多すぎるんで、これちょっと怖いっすね。普通に怖いね。まあ、なんか、だから僕の防衛が大事っすね。なんか、相手、ユーのゴースト、エリババ、新隊、でも、これが主軸なんですよ。オールブレイカー。もう、マックス値なんですよね。まあ、だから、それを多分、展開されるだけできついんですけど、一回ダメージ与えてしまえば、相手もなんか、確実にダメージ与えれるカードっていうのは多分、そんなないから、また逃げ切るのが正解っすね。多分、僕はダメージ与えて逃げ切ります。さあ。なんで守らなきゃいけないですね。僕はもう攻めよりは今回防衛重視ですね。もう守って、勝ち逃げね。さあ、ウォールブレイカー来る。マスケ最強でしょ。これ、近畿道してほしいな。あーで、美味しいね。ユーノにもダメージ与えながら。さあ、コウモリ。まあ、これ、終わっちゃうっすけどね。LSP で。まあ、防白っすね。いや、もう芋っすね。どれだけいもれるかみたいな。で、エリババがいるんですよね。で、防衛迫撃ちょっと残したいですね、正直なところ。
いやロケ法がね地味やではある。さあ近起動してるから耐えれるはず。ナイス。いやいいねいいね。いやこれでダメージ追いついてるんで、まああとはねほんと耐えます。ちょっとめんどいよね。で LSP 系なんでね、低めのこういうユニットは大丈夫だぞ。おっぷり。いやマジか。いや痛いが、相手 LSP 使った、 LSP 使った時の俺のマスク最強っす。おいロケホ手出すな。おいロケホ手出すんじゃねえよ。いやロケホこっち見た。裏切りナイス。やつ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 。でこれちょっとやりゴブだけでいけそうっすね。いやロケホあれまあうざいが、もう防白でいいっすね。よしよし。いや言うの入るけど、あんなの一発ぐらいでねやるよっていう。さあこっからっすね。イモりましょう。もうイモるしかないっす僕は。でもポイズンであの辺全部溶かしましょうね。剥がして。いや強いね。もう低めでね、やっぱ防衛耐えるの大事っすからね、クラロワって。まあ、どれだけ守れるかみたいなとこあるから。さあやっぱ勇気打っといてもよかったな。一発許容、防白で僕ちょっとダメージ追いつかれてきてるんで、ちょっとここ頑張りたいね。やっぱいらんな。間違いなくいらんっすね。こういうのはねもったいない。さあ飛ばして削り、いや当てられるけど、まあゴーストなので。左、あマスキーが、マスキーが、いやたまたま入らんか。そんなラッキーはねえか。よしよし耐える。でディガーの、いやプリン止まらんかな。ちょっと確実にね防ポしとこうか。怖いんでね。僕は結構左サイドの方が怖いっすよね、今んとこ。あ、そうっすよね。で、ここはちょっと丁寧に。ああ、いい LSP。やばい。ゴーストやばい。いや、ロケホやばい。待って、やばい。3秒。やめてくれ。マジでフレンじゃねえよ、俺に。ナイス。いや、怖っ。これちなみにこのデッキ、なんかマルチ上位でも全く同じのをね、使ってるプレイヤーがいて、なんかもうすごいカオスなデッキですね。もう親衛隊、陸ゲーみたいなデッキですね。さあ、よろしく。本当にね、防衛は硬いからね、どれだけダメージ与えれるか結構大事になってきますね。初手槍から行こうかな。ディガーから行こうかな。迫撃から行こうかな。気分の槍。さあ困ったら防白っすね。まあ困ってなくても防白してもいいんですけど、初手からなんかたまに防衛発揮とか防衛クロスとかする人いるんですけど、まあそれはねちょっと餌にねなりやすいんで、あんまおすすめしないですね。というのもまあ相手がバルーンデッキとか、まあ、ラバデッキだった場合にね、それだけでアド上げてるんで、そのもうアドで勝てなくなったりとかありますからね。さあ今回相手ラバかな。1戦目に戦ったラバディガーっぽいですね。これ許容します。でその分攻めにねコスト使っていきます。よしさコウモリ、え、これ間に合ってないの。いやでも強えな。でこれだけできついよね。いやこれ強い。しかも縦の戦士のね迫撃砲で縦が剥がれるっていう、いやもうワンパンっすね。うーんこれはもう相性ジージーゲーミンか。でこれ多分ナイトとかつけとくと、これだけで絶対こっちに対応しないといけないんでね。よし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 。いやディガー裂いちゃったよ。相手だってラバ嫌な雨なんですよ。ディガー裂いたらもう俺のこのマスケ一生っすよ。最強っすよ。で、ホバスケドラとかなんで棒ポイ貼っとけば絶対勝てますし。いや、これもう、ね。まあ、ポイズン貼って、まあ、コウモリ出す必要もないかもだけど、ちょっとホバのダメージ痛いんでね。いや、これで残ってるんで、迫撃砲置いて、いや、もう、ね、相性ゲーミング GG っすよね。OP マン。勝てないっすよね、相手これ。逆でもマジで無理だと思いますね。よいしょ。さあ、マスケがいい味出しますね。このヤンナアメだけでですね。まあ、ちょっとここ最近ね、ラバヤナアメも活躍してましたけど、マスケがね、結局は突破できませんよっていう。さあ、マスケ展開。もうマスケ最強っすからね。で、マスケしっかり蓋して、ナイト、で、コウモリも出して、まあ、これは攻めなくしてもいいんだけどな、ぶっちゃけ。暇なんでね。さあ、棒ポイ貼って、今、槍ゴブ使った、ワンチャン、まあ、ディガーも拾えたらラッキーぐらいの。さあ、さあ、さあ。で、雪玉あるんでね、僕、ちなみに。雪打って、よいし
ユキ、いやユキ強え。マスケのパピーワンパンも強え。100突破されないっすね。まあ、僕のマスケがディガーでやられると話わかるんすけど、まあ、そこは延命しちゃえばみたいなのがありますよね。さあ、これは相手がね、戦いたそうな顔してるので、もう戦いにね、よいしょ。で、またマスケ、で、相手のね、処理で、ホバとかね、ここ出しやすいっすよね、相手非常に。警戒して、コウモリでね、溶かしながら、またポイズン防衛で、グッドゲームですね。まあ、なので、こう、相手がヤナメだったら、マスケとコウモリ、やりゴブ全てがね、生きるんですけど、まあ、そこをしっかりね、延命しながら、で、やりゴブとコウモリがね、一緒にヤナメで処理されないように、まあ、みたいな感じで、相手のスペルをしっかり把握して戦うのがね、大事かなと思います。はい、というわけで、今日ね、こちらの、まあ、迫撃ディガー、まあ、ポイ行き型っていうね、ちょっと珍しい方を紹介したんですけど、いや、マジ安定感がすごいあって、マジ使いやすい、そして、育てやすいカードばかりだと思いますので、皆さんもぜひね、こちら、無課金向けの迫撃デッキ使ってみてください。よければチャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。では、大塚ちゃんでした。またね。